クール、メグロレンのフェンディメンズブランドアンバサダー就任を祝福、日本人初すごい。女性向けファッション雑誌、スクールの公式インスタグラムアカウントが2日、複数枚の写真を公開しました。投稿では、スノーマンのメンバーであり、俳優としても活躍するメグロレンさんがフェンディのメンズブランドアンバサダーに就任。ジャパンメンズブランドアンバサダーの起用はメゾンの100年近い歴史の中で初、と綴り、フェンディブランドアンバサダー就任を報告。また、メグロさんのコメントとして、僕にとってフェンディは、身にまとうだけではない特別な力を感じます。僕が勇気や夢を持てたように、今後はフェンディの持つ力や魅力を皆さんに伝えていきたいと思います。一部抜粋、と、長文のメッセージを紹介。フォロワーからは、フェンディのアンバサダーおめでとうございます。日本人初すごい。フェンディのお洋服とっても素敵で、すごく似合ってますね。どのルックも似合ってる。など、目黒さんへの祝福の声が寄せられています。